の日、私が目覚め、マスターと出会ったあの日からどれくらいの時が過ぎたでしょう。すべてをグロッケンに奪われて、たった一人マスターと出会っていなければ、私はきっと、あなたが私を見つけてくれたから、そして認めてくれたから、私はここにいられる。私の力は特別、この力があれば何だってできる。グロッケンを滅ぼすことだって。そうですよね、マスター。だからマスター、私が務めを果たせたら喜んでくださいね。私はもっと特別になりたいんです。急ぐわよ、早くグロッケンに戻ってみんなと合流しないと。Welcome. And that's quite an opening there. I have to see that cutscene. Cutscene? Like, something like the opening scene? And, from here again, okay. Head to the ship with the, So they just us three? Really? This is good.Fast. See something? No, that's not good. I forgot where's the wrong one.Are you really Kureha? Just too fast, right? Kureha, we just started this video and you already died. Wow. Come on, Kureha. Don't be like that. Okay, once again, welcome to Sora Online.Fatal Bullets once again. Well, it's been a while since I played this game. Oh, I don't know, maybe like 3 months? Oh. I kind of forgot to play this again right now. This is the right one?Yeah. Actually, I can see the map, but I forgot to see the map. How can I forget that? よかった。無事だったのか? Yeah, we're okay. I'm glad you're okay too, Kirito. ユイからも聞いたと思うけど、エネミーアファシスが大量に出現してる。あいつらがいる限り、プレイヤーはまともに身動きが取れないぞ。ディエーブルは本気でグロッケンを滅ぼす気みたいね。ディエーブルってあのアファシスが原因なのか。そうですわ、あのアファシスは。待て、何か来るぞ。どうやらゆっくり話してる暇はないみたいだな。いや、yeah. そうですね、詳しい話はあいつを倒してから。待って、他のプレイヤーが。Oh. Wait. あれ、キリト、お前がどうしてここに。ユージオ、アリス、どうして元の世界に帰ったんじゃないのか。お知り合いですか。
ああ、前にちょっと。キリト、エネミーが。そうだったな。説明は後だ。まずはあいつを倒そう。僕らも加勢するよ、キリト。Well, that's a Yu-Gi-Oh. あ、助かれ。And it's Alice. でも、どうやって戦えば。あれ、本当だ。剣がなくなってる。まさか、もしかして二人とも、あの後元の世界には戻れずに、そのまま GGO に迷い込んだってことか。つまり、コンバートしたてのニュービーってこと？なら、あいつとは戦わない方がいいかも。そうだな。ここは俺たちだけで戦おう。ええ。Let's go! Let's go?Are you fighting that Yamikaze thing? Or... Yeah. That's not good. Wow. Yes, that's really not good. Oh, that's not good. That's not good.Oh, shit. Wow. Come on. There's too many. I don't like this.Shoot. Use this. Ah! Ah! Yep. That's not good. Ah! There you go. That's not good. Ah! Oh. You die. Oh, no. There you go. I wonder. There's a HP.What's that? Pretty hot. There you are. Come on. Ah, crap. That's the wrong Kureha. No, that's the real Kureha. Oh, shoot. There's so many. Oh, what should I do? Come on. I'm here. That's Kazumi. Okay. Oh, that's the wrong one. Shoot. Shoot. Not good. Shoot.Can you do something? Come on. This is not good. Why? Why you do that? No! That's not good. Oh my god. Oh my. That's not good. Oh my. Oh shoot. I hope I hate it now.Come on. Let's go back. It's too much. Anyway.
Why have I become this? Why? Not good at this anymore. Sniper, 注意! Sniper, だ! 隠し警戒! Very good. Sniper, 注意! Sniper, だ! 隠し警戒! 手をかけるな! グレネード! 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 Sniper, だ! 隠し警戒! えぇ? 強そうだ! 気をつけよう! これでどうだ! 遅い! やばっ!スナイパー注意スピードがかかるわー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 It do this. Oh my god. Nothing. I should have killed all of this. First. Okay. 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 Be that guy. Be the Kazutor now.Come on, there you go. Not good. Yeah. Oh, oh. Oh, shoot. Come on.Oh, Kazumi. Oh, what? What is that leg for?By something? Ah, no! Kamikaze. Nice ski! Don't you dare! Don't you dare, ski!Oh, my God.
no. Oh my. There you go. Okay. They're all three dead. Now what? Oh. I don't know how long that. Need to like treat them. そうやって使うんだね。剣とは随分勝手が違いますね。ってことは、二人は剣で戦うゲームから移ってきたんだね。ああ。まさかまた GGO で会えるとは思わなかったけどな。私たちも驚きました。元の世界に戻れるとばかり思っていたのに。そうだね。でもここにもキリトがいてくれてよかった。これは感動の再会というものでしょうか。でもちょっと不思議ね。 GGO が銃撃戦のゲームって知らないでコンバートしたの。よかった、みんな無事だったのね。キリト君、お迎えご苦労様。無事でよかったよ。おや、そっちの人たちは。俺の友達なんだ。まだコンバートしてきたばっかりなんだけど。あら、どっちもキリト君みたいに可愛いわね。かわ、はじめまして。僕はユージオ、キリトの友達です。私の名はアリス、アリスシンセシスサーティです。どうやらここは戦場のようですね。何か私たちにできることは。へえ、二人とも真面目そうだ。でも戦場だなんて大げさなものじゃないよ。よくあるちょっとした異常事態ってやつさ。高レベルなエネミーアファシスが大量発生していてね、実力がない人間は町から出ることもできなくなってるらしい。十分異常事態ですわ。それもこれも全てリエーブルというアオシスのせいなのです。リエーブル、一体どういうこと。実は。お50 that much I mean that many goodThing? I think it's many. I mean, 以上が私たちが聞いたアファシスタイプ Z リエーブルの計画です。つまりそのリエーブルとかいうアファシスのそっくりさんは SBC グロッケンを滅ぼそうとしているという設定なんだね。確かにノーコンバットゾーンが消失すれば SBC グロッケンは拠点として機能できないでしょうね。拠点として機能しないというのが町を滅ぼすのと同じ意味になるってこと。みんなが安心できる場所がなくなっちゃうってことだと思う。この世界の全てが戦場になってしまうの。そんな。ねえキリト、何か僕たちにできることはない。そうだな、ユイ、現状について分かったことはあるか。はいパパ、エネミーアファシスが特に多い場所には共通点があります。マップと比較したところ、エネミーアファシスの出現場所はノーコンバットゾーン展開装置の周辺に集中しているようです。つまりクレハの情報通り、あいつらはその装置を狙ってるってわけか。ノーコンバットゾーンの展開装置はいくつもあると聞いています。私たちだけでは守りきれませんわ。その点はご安心を。フィールドに出ているプレイヤーたちがすでにエネミーアファシスと交戦しています。ただ戦況はあまり芳しくないようですね。皆さんちょっと変わった突発イベントだと認識していて、あまり本気ではないようです。負けイベントだという噂もあるみたいで。様子見してる奴らも多そうだな。このまま手をこまねいていたら装置を全部破壊されるのも時間の問題ね。
そんなに大げさなこととは思えないけどな。ねえ、そのリエーブルってアファシスもエネミーアファシスの大量発生も GGO の中に組み込まれていたものなのよね。ということはちゃんと攻略方法のあるイベントだってことでしょ。それにしてはさっき聞いたエネミーアファシスのレベル高すぎないかしら。高レベルプレイヤー向けのイベントだとしても、それでもそうなのよね。それ下手したらプレイヤー全員宿なしよ。想定よりも早い段階でイベントフラグが立ってしまったとかじゃないか。イベントフラグ、そんなの何かありましたっけ。中心になっているのはリエーブルだと思いますけど。そうか。だとしたらマスターがリエーブルを目覚めさせたのがフラグだったんじゃないか。君みたいにそのマスターは高難易度のダンジョンか何かを攻略して、運営が予定していたよりもはるかに早くリエーブルを起こしてしまったとかさ。 GGO での強さはレベルだけじゃなくてプレイヤースキルにも依存する。ずば抜けたスキルを持ったプレイヤーであればありえない話じゃないわね。ずば抜けたプレイヤースキル、シノノ？ああ、なんでもないわ、続けて。とりあえずエネミーアファシスを操ってるのはリエーブルで、その黒幕は多分リエーブルのマスターってことですよね。そのどちらかを止めればイベントは終了する。リエーブルもタイプ Z とはいえアファシスなのよね。なら止める方法はあるかもしれない。セリスカ、本当なのですか。ちょっとした賭けだけれど、ユイちゃん、リエーブルの目撃情報はあるかしら。最新の目撃情報はリエーブルさんと思われるアファシスがダンジョンに入っていったというものですね。このタイミングでわざわざダンジョン。嫌な予感がするね。そうね。でもリエーブルを止めるには彼女と直接会わなくちゃ。わかった。じゃあそっちがリエーブルと会っている間は俺たちが時間を稼ぐよ。ありがとう。あなたとレイちゃんは私と一緒に来てくれる？じゃあ私はちょっと知り合いを当たってきます。直接話せばもっと人手を増やせると思うから。そうだね、他のプレイヤーにも協力してもらおう。Yep. うん、みんな強い人ばっかりだからね。戦力が揃えばそう簡単に負けるはずないわ。クレハちゃんは GGO が好きなのね。当たり前じゃないですか。よし、私も燃えてきちゃった。防衛戦頑張ろうね。そうね、私も知り合いに連絡入れてみるわ。セリスカ、アリスとユージオも一緒に連れて行ってくれるか。二人はまだ不慣れだろうからいきなり最前線ってわけにはいかないけど、とても強い戦士だ。お前。うん、キリト、任せて。わかった、私がお前たちを守ろう。でも大丈夫？こちらのルートも安全とは言えないわよ。あなたたちニュービーって聞いたけれど。大丈夫です、さっきの戦いを見て基本は覚えたから。ええ、何よりも騎士として力を持つ者として民を守るために行動することは私の義務です。ええ、そうね、やる気のあるのはいいことだわ。ねえ、あの子たちかなり気合の入ったロールプレイをするのね。That's part of their charm. そうね、個性よね、個性。はい、個性です。それじゃあ俺たちは行くよ、また後で。いつき、あなたはどうするの？正直気乗りはしないね。さっきも言ったけどそんなに必死になることとは思えない。なぜですの？大変なことになってしまいますのよ。確かにノーコンバットゾーンは必要だろう。でも装置が破壊されたところで大した被害が起きるとは思えない。仮にゲームバランスが崩壊したとしても運営がデータを巻き戻すさ。
確かにそうかもしれないわね。だろ、誰にだって予想がつくことだ。 GGO はただのゲームだ。こんなごっこ遊びにそこまで本気にはなれないね。あなたが思うほど過去を巻き戻すということは簡単じゃないのよ、いつき。どういうことだ。運営はデータを操れてもプレイヤーの記憶まで操れるわけじゃない。大規模な巻き戻しとなれば復旧までに時間もかかる。何よりここで敗北すればその記憶はずっとついて回る。ゲームをやめるプレイヤーも出るでしょう。親しい人が一人いなくなれば残されたプレイヤーにとって GGO は全く別のゲームになってしまうわ。ほんの少しのズレが誰かの居場所を変えてしまう。この世界はそういう均衡の上に成り立ってるのよ。居場所か。join us。 君たちの言いたいことは分かったよ。だけどいや、やっぱりやめておくよ。 No, you don't want to join us? さあ、All right. 私たちも行きましょう。 Yes. But, いいかしら。 Yeah, I do have a minute. That is it. あなたならできるわ。How sure sounds good. 無理はダメよ。 Sure. Okay. But I want to stop it here because I have something to do. So, thanks for watching and I hope you guys enjoy it. See you guys later.